はい、どうも、うなぎです。今日なんですけど、フォールガイズして遊んでいきたいと思います。で、酒飲んで寝てたんですよ。で、さっき起きて、なんか、まだ抜けてない気がして、クラクラします。編集とかも多分起きたらできないので、きっと、ノー編集で、多分、動画が上がると思うので、よろしくお願いいたします。なんかちょっと生放送みたいな、感じだと思ってください。じゃ声がね、聞こえてるかわかんないんですよ。ちゃんと自分で、セッティングしたつもりなんですけど、動画撮るとき。いつもさ、スプラトゥーンとかやってるときは違うので撮ってて、あ、なにこれ。コネクションエラーじゃん。なんでマッチングしないの？せっかくマンモスが降り立ってるのにな。てかこれ今マッチングすんのかな、この時間。海外の人かな。一応時間的には朝の、6時半だって。なんかもう、本当に朝ですね。全然起きてる人はいると思います。はい。ちょっと気持ち悪くてですね。お水すぐ飲みたいんですけど、全然始まらないな！この時間俺、いいのか？実況。実況止まるぞ！喋ることなくなるんだぞ、これ。マンモス頼む！これ全然間違いしなくない？ローディングフォープレイヤーとずっと書いてるよ。あ、ルッキングだ。ごめんなさい。ルッキング探してる方ですね。ローディングじゃないな。これさ、数字が出てこないんだよ、下に。さ、もうダメなんだ。ダメじゃん。てか、俺、フラフラする。ちゃんとできるかな？謎ですね。なんでマッチングしないの？お願い。実況者殺しじゃん、こんな。このカットしないで俺使うつもりなんですけど、ずっと始まらないよ。なんなら今日10分ぐらいの動画全部このトークで終わるからね。ラジオだからね、これ。早く！お願い、殺さないで俺のこと！一回抜けて、あれ？抜けられない。抜けて、もう一回入れなそう。てか、なんでマッチングしないんだろう？だからさ、チーターとかもいっぱいいるじゃないですか。増えたのかな？減ったのかな？ちゃんと、消してほしいよね、そういうところ。じゃないと勝てないし。いくら頑張ってもさ、ちょっとインチ消してるんじゃ勝てないよね。羨ましいわ。羨ましいわ。全然羨ましくないよ。全然。勝ちたいっちゃ勝ちたいけど、別にズルしてまで勝ちたいとは思ってないので、チーターとか本当にいなくなってほしいですね。今ので伝わりました、俺の。始まれや！いつまで落ちてんだ、お前！なんで？いや、なんでこれ？全然マッチングしないんだけど、眠くなって寝そうって今。やばいって。俺3分間ずっと話してたんやで。なんで始まんないの？はい。どうしても、どうしてもフォールガイズやりたくて、プレステバージョンをつけました。なんで俺がこんなにフォールガイズにこだわるかは知りませんが、本当に、なんでこんなにフォールガイズが今やりたいのかわからないんだ、自分でも。なんか禁断症状出ちゃって、今日やらなきゃって。今からやらなきゃって思って、わざわざ、プレステの設定までして。なんでこんな、一番さ、体が気だるい時にさ、プレステの設定までしてさ、俺フォールガイズしなきゃいけないんだ。俺なんでこんなフォールガイズやりたいんだ？さすがにこっちはマッチングするよな。画面真っ暗になっちゃったけど。なあ、頼むぞ。頼むぞ。つかない。待って、つかない。怖い。怖い、怖い、怖い。怖い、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 これついてんの、これ。久しぶりにつけるわ。フォールガイズ、あ、来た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 んじゃない？頼むよ。マジで頼む。お猿さんでーす。マンモスじゃなくてお猿さんでーす。お猿さんの時はね、携帯、あ、間違えた。プレステモードなんですよ。プレステモードでやりたいと思います。おい、これ、怖いぞ、マッチングするのか。ちなみに、こっちのバージョン、プレステバージョンは日本語が対応されてるので、日本語なんですよ。英語じゃなくて日本語。はい、マッチングしてませんね。これは、もう、人をやってないんじゃないかな。俺以外この時間やってる人いないのか。世界中で？そんなわけなかろう。来たー来たやっと来たやっと来たもうどんだけ待たしたんだ、もう5分くらい。動画では多分5分なんですけど、実際には10分くらいかかってます。もうずっと待ってたんですよ。なんかもう待ってるとずっと眠くて、やっとだ。これもマッチング遅いけど。てか始まる、動画の本編入るまでになんでこんな長いんだって。
なりますよね。早く見たいっすよね。俺に言わないでね。来たー、ドアダッシュ来たー。ちょっと待ってね、操作が忘れちゃった。俺マジで操作覚えてないから。ちなみに、プレステの方だと、なんか遅延があって、コントローラーに。俺が入力してからちょっと遅いんだよね。まあ、もうそれを踏まえてやっていくしかない。ちなみに、一回勝ったことあります。プレステで一回勝ったことあります。なんならパソコンでも一回勝ったことあるんですよ。優勝。まだ一回しかない。まあ、合わせて二回しかないんですけど、39人か。39人生き残れるのか？これはジャンプと、あ、オッケー。覚えた。自分で道を開けて、やばい、いきなり。お猿さんがいきなり転んだ。オッケー、右行こう。ついていこう。もうなんかリスクマネジメントね。いや、これ右だな。え、右も違うの？やばい。いや、まさかの。え、ちょっと左がやばくない？人数がやばいんですけど。え、待って、マジでやばい。お、マッチングしたくないもん、もう。ね、マジでやばい。もう次やだよ、次。正面ね。ちょっと、密すぎないか、これ。密です。マジで密です。これやばくない？39、頼む、打てる。あ、ほんと、危ねえ。いや、これ、いきなりきついって。いや、でもいけた。きついけど、いけた。別に悪くない。いや、こんな、5分、7分、待ってて、この初戦で負けるのはさすがに嫌だ。こんだけ待たせたら優勝させてくれよ。せめてファイナルまで行かせてくれよな。ティンティル、ティンティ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 。楽しいフォールガイズ、もう禁断症状出てたから。はい、卵来ました。これは、ちょっと人任せになってしまうんですけど、3チームだっけ？何色？黄色チームって結構いじめられるらしいよ。海外で黄色チームいじめられるから、黄色をなくそうみたいな。あ、青だ。え、てか俺ピンクじゃん。なんて。青じゃなくてピンクなんだけど。これ持ち方どうやんだ？これか？あ、これだ。いや、まずは、これ持ってって。いや、うまいぞ。金の卵取りたいですね。これ金の卵取りに行こう。じゃ、邪魔ですよ。痛い。じゃ、マイクに顔が当たっちゃった。あ、これ青チームか、俺。自分ピンク色だから、何を持ってるか分かんないんだけど。俺、下手くそ。いや、これ黄色チームからパクるか。パクりに決まってきたよ。黄色チーム、卵ちょうだい。卵ちょうだい。意外と登りづらいんですよね。はい。さよなら。オッケー、パクった。で、これ青に持っていけばいいんだよね。はい。黄色チームいじめられてますね。もうみんな黄色チームいるわ。これさ、守った方がいいんじゃないかな思ったけど、なんか青チーム全然いなかったじゃん。あ、ここまずくない？あ、ここまずくない？黄色には入れたくない。黄色には入れたくない。よし。絶対黄色には入れない。絶対黄色には入れるな。よし、青のとこ行け。俺のこと掴むな。よ、赤でもいい。全然赤でもいいよ。もう青強いからさ、もう守ってようかな。しかいねえ。もう戦ってない。青チームもすでに戦ってない。もう諦めてる。もう黄色対赤でいいじゃん、もう。別に青チームのとこ来るなよ、わざわざ。もう無理だよ。もう卵の量で勝ってんの。金玉なくても勝ってんの、俺ら。金の卵なくても勝ってんの。君ダメだよ、持ってかせないよ。絶対持ってかせないよ。悪いけど。あ、これ青チーム同士争ってもよくないから。悪いけど、黄色チームで、持ってかせないから。君たち負けだから。青チームのとこ来た。青チームのとこ来た。勝ったぞ。何もしてね。もう黄色と赤でしたね。まあ、俺ピンクチームなんですけど。赤も応援できるな。なんでお猿さん色違うんだろう。まあ、これはこれでね、愛嬌ありますよね、可愛くてね。そろそろ酔いが抜けてきたと思うんですけど、でもちょっと気持ち悪くなってきました。26人だって。26人だったら残れるでしょう。まだいける。俺多分こんなところで負ける人種じゃない。あー、タイミングね。もう今クラクラしてるから、こういうなんか目が回るの見たら気持ち悪くなっちゃうわ。お酒の飲みすぎは良くないですね。なんか寝る前にね、飲んで寝るの好きなんですけど、まあ、ちなみに好きな酒は、
まあ、ビールか、まあ、レモンドーか。今はでもな、ウイスキー、いや、焼酎が好きですね。どうでもいいっすね。子供とかだったら何かわかんないからね。これさすがにジャンプ。あ、そうだ、俺思い出した。これね、緑の方を追いかけるのがいいんだよ。もう落ちたらまずいんですけど、飛ぶ回数を少なくするってのが大事で。他の人が落ちるのを待つよりかは、自分で仕掛けて、あーちょっとやばいな。これ、走っとかないとやばいな。そろそろここら辺でジャンプしこ。オッケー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 。怖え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 。あまり弾きすぎると、ぶつかっちゃうからさ。あ、やばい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 。これやばいこれやばい。これジャンプ。よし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 。あ、誰か落ちてるね。まあ、俺は落ちたくない。あ、待ってこれ走っとかないでまず。あぶねえオッケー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 。俺こんなとこで終わりたくないよ。オッケー、ここ一回ジャンプしとく。タイミング逃した瞬間死ぬからね。いや、やべ。あー、もう無理早く落ちて早くあの一人落ちてよーし残ったー今日はしっかりと残っていく。いや、待って、ある優勝あるぞ。まだ優勝あるって判断していいのかわからないけど、まだ優勝あるぞ。 10?15?15? ファイナル来るか。どうだ、まだ来ないか。あれかな、あの、道を知らない迷路みたいなやつかな。ミールみたいなやつ俺結構好きなんだよな。まあ、でもあんま勝てないけど。あ、サッカーとかもやですね。サバイバル。お、これで、これ終わったらもしかしたら、あれあるな。最終ラウンドはあるな。最終ラウンドまでね、行きたいなと思ってて。まあ、この禁断少女やっぱ勝つしかない。俺勝ったらマジで吠えるからね。吠える。勝ったら戻しそうなんか。あ、でも俺吐いたことないからな。酒で吐いたことないから。全然いけ。あ、これどっちから来るんだ、正面かな。これね、後ろに、あ、正面だ。後ろにいたときさ、なんか一回巻き込まれて落ちちゃったんだよ。でも前の方にいたときもさ、押されて落ちちゃうんだよね。それがきつかったな。これ意外と運なんのかな。あんま密のとこに行きたくないっすね、あと。怖い怖い怖い。これみんな仲良くしよう。なんかそういう、あ、揉め事とかいらないからさ、ほら、押すのとかいらないからさ、仲良くしよう。よくないって。あ、やべ、目がトロンってしてきた。眠くなってきた。これ寝ちゃうぞ。ちょっと、危ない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 。これは愛嬌。てか、なんでさっきピンク色だったんだろう。あ、オッケー、これは普通に避けれるわ。これタイミング見て。やべ、眠い。あ、これタイミング。今タイミング系苦手だわ。目がしょぼしょぼするんで。ドライアイなんで、今。目がしょぼしょぼ。目開けてんのきつい。これもしっかりとジャンプしていく。なんかゲーム実況俺できてるな。お酒飲んでる方ができるんじゃないか。うわ今ちょっとぶつかって危なかったわ。このしっかりとかわしていく。あ、やべ、転んじゃった転んじゃった転んじゃったいや、危ねえ一人死んでるんだけど。はい、ジャンプ。左から行こう。左ジャンプ。これも左でいい。押さないで。オッケー、これ真ん中行こう。真ん中しか無理だ。はい。で、ここもジャンプですね。巻き込まれるのだけはやめとこう。ここで死ぬのはマジでダメ。ここで死んだら実況者じゃもう、やめる。言い過ぎ？やめたら悲しむ。俺は悲しむ。あ、オッケーオッケーオッケー、いや、やめないから。オッケーオッケーオッケー。3人しか落ちないよ。こんだけやって3人。どうすればいいんだ？てかこれちゃんと撮れてんのかな、動画。もうそれすらもう、お蔵入りになる可能性もある。13、12とか？ 13 か。あ、12だ。12だ。12。ってことは、ファイナルじゃなくてまだなんかあるかもしれない。6対6のサッカーとかやだな。今サッカーやったら多分1人いない。1人、チームに1人いないみたいになっちゃう。もう、XXX。来たー、勝った来たこれ、止まるな危険って書いてあるんですけど。いや、日本語すごいな。これね、本当は一番下の方でやりたいんですけど、なんかあんまり下行きすぎると、良くないことがあるので、まあ、上に過ぎてもよくない。なんか、中盤あたりで、なんとかしようかな。いや、いいや、上から行こう。まあ、できるだけ上に残っておきます。はい。あ、無理でした。もうめちゃくちゃ落とされてます。無理ですね。あ、でも意外と。意外と残ってるけど、まあこれ仕方ないな。これゆっくりさ、一個ずつさ、降りていこう。これ意外とね、こうタイミングを見るの、得意で。あ、これやばいな。オッケーオッケー。一人ずつ、一つずつ、降りていきましょう。
こんな感じでね。で、これ集中していいよ。喋んなくていい？喋んなかったらもっといけると思うんですよ。ほら。あ、やべ。あ、やべ、やらかした。ちょっとやらかしたな。これ、どうしようかな。一回自分のとこ作っちゃおっかな。来させないようにさ。絶対に。あべ、あぶね。え、てかこれ落ちたら終わり？あ、これ落ちたら青で終わりじゃん。これまずいな。あ、あぶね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 。あぶね。集中しますね。え、どうしよう。やっぱな、うわぁなんで同じところをしてくれるのねぇー忍者に負けた。もう無理。勝ったと思った。